また、かつお節が舞うね。はい、ババンババンバンバアビバビバビバババンババンバンバアビバノのババンババンバンバアビバビバビバババンババンバホーリボノのかわいいな。藤子さんでございますよ。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。この番組はお休み前の約1時間、10時5分ぐらいから11時ぐらいまでの間、皆様と楽しい時間を共有して、いい夢見れるライブを目指しておりますので、皆様積極的に参加してくださいませ。で、番組の前半はこのように、にゃんこにチューロと鰹節を用意しておりますので、猫の姿がそこそこ楽しめると思いますので、猫目的で参加される方は、ぜひ番組の冒頭にスマホを握りしめ、パソコンの画面にかぶりつき、息も止めて瞬きもせず、ご視聴いただくことをお勧めしておりますよ。そしてそのままくたばらないようにご注意くださいませ。ちゃんとチャンネル登録とグッドボタンを押して、スパッチャを投げてからくたばるようにしてくださいね。で、今画面に収まっておりますのが、白黒のクータくん、チャトラのマサルくん、グレーのグーちゃん、白茶のゆりさん、画面に収まっておりませんが、三毛猫のたまちゃんと、我が家には全部で5匹のかわいい猫ちゃんがおりますよ。で、5匹のかわいい猫ちゃんがいる生活ってどんな感じなのかなっていうのをちょっと楽しんでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、猫のことをもうちょっと詳しく知りたいよと思われる方は、概要欄のところに猫紹介してありますので、そちらを読んでいただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。で、同じく概要欄のところに Amazon のウィッシュリストのリンクが貼ってありますので、そちらからチュールをポチッとご購入いただければ、我が家に届く便利なシステムとなっておりますので、にゃんこにチュールあげようかなと思われる方は、そんな便利なシステムをご利用いただくことをお勧めしております。大丈夫かな、ゆりたんは。はい、さっきなんか潜れてたからな。はい、大丈夫でした。お茶らはもうね、綺麗になったんかな。はい、お邪魔ですね。はい、どうぞヒーターをお楽しみくださいませ。で、一日一個、猫に関してのお話もしませんので、これから皆様と一緒に乾杯しようと思いますので、お付き合いよろしくお願いいたします。で、乾杯の時に、ジャスティスって言いますので、一緒に言っていただけると嬉しいです。では、いきますよ。せーの、入るのか、ちょっと待って。はい、ゆりたん入りました。いきますよ。せーの。ジャスティース。抹茶くん、尻尾くるくるだね。かわいいね。ジャスティース。今日も塩入りさゆだよ。朝沸かしたお湯だよ。ちょうど良い具合にぬるくなってんな。これ明日の朝になるとちょっと冷めすぎで冷たいかもどうしようみたいなね、感じでございます。塩もいい塩梅で美味しい塩さゆでございます。カニタンさん、ジャスティース、ありがとうございます。てんたまさん、今夜もジャスティース、ありがとうございます。藤子さん、皆様、こんばんは、妄想は。本日もお付き合いよろしくお願いいたします。ねえ、うちにはまだ返品された、商品届きませんが、返品じゃないか。返品じゃなくて、届かない荷物、返送の荷物はまだ届いておりませんが、ね、調べてくれてな、郵便局の人が気を利かせて調べてくれて、ちゃんと届けてくれたら
いいんだけど、まあそうもいかんか、みたいなね、感じだな。よしさん、ジャスティス、ありがとうございます。タマさん、お手数をおかけしてすいません。いえいえ。いつもね、応援してくれてありがとうございます。たまちゃん戻ってきたな。たまちゃんどこにいたんだな、かわいいな。たまちゃん抱っこできないかな。抱っこできないかな。で、今日は木曜日か。ゴミの日だったんだっけ。ゴミ出しして、まあ今日はあれか。振り込みしないといけなかったから。振り込みしなきゃ。かわいいね、たまちゃん。かわいいね。入るのか。かわいいけど入っちゃうのか。はい、かわいいけど、たまちゃん入っちゃいました。ね、今日はお出かけをね、したわけよね。お出かけっていうか、まあ、ご飯食べに行ったんだけどさ、ご飯食べに行く前に、その振り込みをね、ちゃんとこなさないといけないからと思ってね。で、あと今日はあれか、にゃんこのご飯をね、買わないとにゃんこのご飯がなかったんで、朝はにゃんこのカリカリを買いに行ったのかな。ね、で、今日はさ、まあ、松清系のね、ドラッグストアが、目の前にあるんでな、まあ、そこにカリカリ置いてるからな、買いに行ったんだけれども、大概何かしらの商品がなんか割引されてたりとか、あとね、アプリでルーレットがあって、それでね、C 賞になるとさ、10%引きなのかなになるから、まあ、その C 賞があるときに、その割引に、何かしら割引になってるものを、買うっていう感じにしてたんだけど、まあ今日は何にもね、もう商品の棚全部、何にも割引してないわ。何にも割引してないで、と思ってさ。でね、そのルーレットも当たんなかったの。外れだったの。うわ、これ何にも今日割引ないわ、と思って。で、半額とか30%引きとかなってる棚を見たけど、犬のやつしかないんだよね。猫のご飯がなくて、猫ねえな、しょうがないと思って。でもないから買わなきゃしょうがないもんね、と思って。なので、普通にしょうがない買うかと思ってね、レジに持ってったら、なんか今月で切れてしまうポイントありますけど、みたいなこと言われて、使っちゃいますかって言うから、使ってください。使ってください、使ってくださいっていう感じでさ。で、その、ルーレットは当たんなかったんだけど、LINE でね、なんか LINE のお友達かなんかでさ、送られてくるやつにクーポンがあって、それがね、使えたんだよね。よかったっていう感じで。まあ、それで10%引きになって、で、ポイント使って、で、そうだ、D ポイントも今月切れるのがあるとかってね、毎月ね、書かれてんだよね。そうだ、D ポイント忘れてたと思って、D ポイントも使ってくださいって言ったら、なんか意外と溜まっててね、200何十ポイント溜まってたかな。で、まあ、月用のポイントが200ポイントぐらいで。で、10%引きがね、200円ぐらいだから。結局ね、割と安く、思ってたよりも安く手に入って助かったよっていうね、感じでございました。ね、天玉さん。ちなみに、高松南郵便局にも電話してみたのですが、そうなんだ。返送されるの待ってねと。ダメだったか。残念だな。カニタさん、たまちゃんのドスの聞いた声かわいそうなの。たまちゃんね、セクシーボイスなんだよね。たまちゃんはね、ほんとね、子猫の時はミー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 泣いてて、まあ本当にミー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 泣いてたんでね、もうみーちゃんみーちゃんって呼んでたわけよね。みーちゃんみーちゃんって呼んでたんだけど、三毛猫にはね、たまって名前つけて飼いたいっていう子供の頃からの夢があって、で、まあね、子猫の時は、5匹全部飼えるわけではないと思ったからさ、ね、里子に出すつもりでいたんで、名前つけちゃうとね、情が湧くからと思ってさ、たまちゃんって名前つけるつもりはなかったんだけど、ただまあ、なんだかんだとやっぱりね、人手に渡すのが、辛すぎて
辛すぎてな。で、全部買うっていうことにして。でね、だんだん成長してきたらね、たまちゃん、ある日突然声変わりしたんだよね。ある日、突然声変わりして、で、ここのドア閉めてね、キッチンの方でにゃんこのご飯の支度するわけよ、朝ね。でさ、そのドアの前でいつも猫たちがさ、泣いてるんだけど、ね、子猫の時はまあ、ミーミー泣いてたのがさ、ある日突然ね、ドスの効いた声にさ、変わったんだよね。お、誰だとか思って。誰だこの声と思ったらね、たまちゃんだったんだよね。でね、そうだ、じゃあ、みーちゃんって呼んでたけど、解明して解明していいかなっていうのでね、まあちょっと急に変えるのもなんだかあれなんでね、たまちゃんはたまみって名前なんだよね、本名ね。忘れてたけど。私も忘れてたけど。そう、ミーミー泣いてたんでね、たまにみをつけて、たまみちゃんっていう名前なんだよね、本当はね。たまちゃんと素が効いたね、セクシーボイスなんですよね。でっかい声でさ、まあ、とにかく私の姿が見えなくなるとさ、もうしょっちゅう泣いてるわけよ。まあ、私の姿が見えても泣いてんだけどな。テントの外に出りゃもう泣いてるしさ。もうストーカーなんだよね。まあでもその泣いてる時の声がまあ真剣でさ、真剣に泣いてる猫の顔って可愛いよな。可愛いんだよなって感じね。北海道さ、藤子さん、皆さん、ジャスティス、ありがとうございます。北海道さん、家に食べ物がないので、ビールのあてにバナナを食べている北海道さんです。ビールにバナナは合いません。あ、そうなんだ。ビールにはやっぱりなんだろう、味の濃いものとか辛いものが合うってことね。甘いものは合わないんだね。なんかウイスキーだとね、チョコレート食べたりとかするじゃんか。違うんだな。てんたまさん、あ、北海道さん、こんばんは。ビールに甘いバナナは合いますまい。そうなんだね。ヨッシーさん、私の自宅付近のスパは、スパなのかな、夕方19時過ぎに行くと値引き商品が多いですよ。あ、19時過ぎだといいよな。買いやすいよな。8時過ぎないとね、割引にならないんだよね。多いですよ。いつも帰宅時間がそれぐらいですね。帰宅時間にさ、合わせて割引だと助かるよな。帰宅時間にはね、合わないわけよ。皆さんが帰ってきてね、もう買い物一段落したかしらぐらいの時にならないとね、割引にならないんだよね。わざとだから8時過ぎたなと思って、見計らって買いに行かないとね、ついてないんだよね。だついてると思っていくといつもついてるわけじゃないっていうのかな。なんかね、もう買われちゃってないのか、それともね、思ってたほどシールついてなかったのかわかんないんだけど、期待していくとね、ついてないんだよね、みたいなね、ことがあるんでね、結局、なんだ、みたいな思いをするんで、だからいつも行くわけじゃないんだけど、思い出したときは、8時回ったなっていうのをね、めがけて行ったりとかすることもあったな。で、今、スーパーなくなっちゃったからね。スーパーなくなっちゃったんで、そんなこともできないけどって感じな。そう、だから今月さ、スーパーなくなっちゃったし、でね、目の前のスーパーはお支払いできないし、買い物してないんでね、今月意外と買い物してないんでね、出費が少なくて、助かってますって感じ。北海道さん、天束さん、毎度です。ヨッシーさん、刺身からお惣菜まで安価になっています。あ、いいね。最近はそれ目当てのお客が多いです。あ、そうそうね。でさ、店終わるっていう時にさ、毎日のようにさ、行ってたじゃんか。で、まあ、大概午前中に行くんだけど、まあ夜もさ、行ってみたりとかしててさ、そしたらね、なんかもうすごいね、割引目当ての客がさ、私がさ、こう眺めてる前に入ってきてさ、
で、もうね、店前みたいな感じで、もうね、こう、カゴに入れてくっていうのかな。で、またさ、なんかその人がうざいんでさ、ちょっと別の売り場に行ってさ、なんか眺めてるとさ、またそこに触ってきてさ、もうほんと嫌だ。もうほんと嫌だ、みたいなね、思いをするんでね。なんかあんまりいいようなね、なんか自分のお目当てのものがあるとさ、それ買えるんであれば、まあ嬉しいんだけど、そうでない場合はな、なんかそういう思いするのがちょっと嫌だな、みたいなね、感じをね。トマさん、子猫の鳴き声は癒しというよりも、ー心やられちゃいますね。ねえ、ほんとね。最近さ、ショート動画にさ、白い子猫の動画がさ、上がってくるわけよね。まあ、それがさ、可愛くてな。ただまあ、大きくなってからの動画もね、出てきたんで、あ、この子は最近子供の子じゃなくて子猫の時の動画を上げてるのかっていう感じだったんだけど、まあ、可愛くてな、ちっちゃい時のゆりたんそっくり。ゆりたんこんなだったよな、みたいな感じのね、子猫のね、動画ね、ついつい見ちゃうよなっていうね、感じ。一生懸命食べるんだよね、ご飯ね。一生懸命、なんでも一生懸命なんだよね。まあ今でも一生懸命お水飲んでますけど、もうほんと子猫の時ご飯食べるのもすごい一生懸命だからさ、いやーもうね、見ちゃうよなっていう感じな。で、今日はね、そう、お出かけして、今日はね、馬刺しっていうかね、馬肉料理馬肉料理をね、食べに行ったわけよね。まあ、肉だけども、まあ、初めての体験、何かしらできるところあるかなって思ってて、で、馬肉か、食べたことないから、それはね、初めての経験できるからいいかなと思って、まあ、肉だけれども。ね、馬肉食べてみるみたいな感じでね、馬肉を今日はね、食べに行ったわけよね。で、ほら、この前さ、父親のパートナーの人がさ、あの、足の付け根骨折して、なんかね、昨日手術したらしいんだよね。で、3ヶ月ぐらいリハビリ生活になるらしいんだけど、まあそうだよね、足の付け根だもんね、みたいなね、感じで、あ、そうだったのかなっていうふうに思ってたんだけど、今日さ、馬肉ね、食べてる時隣の席の人、なんかね、のれんがかかっててね、めっちゃ狭かったんだよね。こんな狭いとこに通されるの他に席いっぱい空いてるのになんで私よりによってこんな狭いとこに通されるんだろうっていう感じでさ、こんなのれんがかかっててな。まあで、こっちの隣にはお客さんいなかったんだけど、こっちの隣にはお客さんがいてさ、もう声がね、聞こえてくるんだけど、それで、ね、もう同じ状態、なんかね、20代 OL の会話だったみたいなんだけど、自己紹介してたんで、いくつに見えますみたいな会話しててね。で、どうやら20代の OL らしいってことは分かったんだけどさ、がね、なんか同僚が、そのね、足の付け根の骨折、大腿骨骨折で、なんかほふ前進でしばらくなんか生活してたとかって言ってて、ね、だから年取ったらね、そうなるみたいなこと書かれてたけど、調べてたらさ、なんかなりやすいみたいなこと書かれてたけど、もう今ね、コロナのワクチンでね、若い人でもね、足がさ、悪い人多いじゃんか。そんなのにもなるんだっていうのでね、なんかちょっと同じ話題だからさ、ちょっと聞き耳立ててしまいましたみたいなね、ことが今日はありましたよっていう感じ。でね、寒かったからね、今日寒かったんで普通に帰ってきたけど、普通に帰ってきたんだけどさ、駅までの帰り道の途中にさ、スーパーがあって、でね、初めてのスーパーっていうのかな、知らないスーパーだったんで、
いや、知らないスーパーあるなぁなんて思って通り過ぎたらね、焼き芋売ってたんだよね。お、焼き芋売ってるぞと思って。で、もう今ね、うちの近所で焼き芋買おうかと思ったらさ、買えないからさ、焼き芋売ってる、これ買わないと、これ買わないとダメなやつだと思ってね、もう普通にこう言ってさ、もう吸い寄せられるように焼き芋買って、で、それがまあ焼きたてがなんかだったみたいでさ、なんかほっかほかだったんだよね。お、久々にほっかほかの焼き芋だな、なんて思って。で、それで、お支払いして、で、あったかかったんでさ。で、今、レジ袋入れてくんないじゃんか。ああ、そうだったと思って。いつもだったら買い物だからね、買い物袋だけど、要はいろんなもの入ってるからさ、ね、スマホとか入ってるから、まあ、そこにちょっと入れたくないなと思って、もう抱っこしてね、ほかほかの、焼き芋を抱っこして、で、電車に乗って帰ってきたわけよ。で、今日はさ、寒いんだけど、ホカロンをね、持ってかなかったわけよね。時間短いからなと思って。なんかホカロン開けちゃうのもちょっともったいないかしらなんて思って、なんか今日はホカロンをね、持たずに出たんだよね。まあでもしかし寒くて、寒いなと思ったんだけどさ、帰りはその、ほかほかの、焼き芋のおかげでさ、あ、なるほどね。私はこれを買う予定があったから、今日はホカロンを、使わずにね、出てきたんだなっていうふうに思って、もうそれでずーっとほっかほかだったんだよね。それのほっかほかのおかげでさ、電車の中じゃもうちょっと暑いぐらいでさ、ちょっと暑いぐらいで、でね、帰ってきたけど、まだほかほかでね、お、すげえな、結構このほかほか持つねと思って。芋すげえ、芋すげえななんて思ってね。で、帰ってきて、ちまちま食べて、今日の夕飯は焼き芋でござったっていう感じ。ただ今ね、今お腹空いてきちゃって、今お腹空いてきちゃってな。まあ歯磨いちゃったんで、あとは寝るだけだけどさ、ちょっとお腹空いてきちゃったなっていう感じね。その馬肉もさ、なんだ、馬肉解析みたいな、なんか前菜何種みたいなね、やつだったわけよね。それにご飯と味噌汁と漬物がつくっていうので。で、デザートと、あとドリンクバーもつくよ、みたいな感じだったんだよね。ただまあ、デザートもちっちゃいプリンだからね、お腹がいっぱいになるわけでもなく。でね、まあ、ドリンクバーというか、セルフサービスのドリンクですみたいな、そんな感じだったんだよね。で、ホットのコーヒーと、アイスコーヒーと、オレンジジュースと、水みたいな感じだったんだよね。だから、でもホットのコーヒーがあるから、まあ十分だ、みたいな感じで、ホットのコーヒーと、あとオレンジジュースをもらってね、食べてきました、みたいな。感じで、だからあんまりお腹がパンパンになるわけではなく、でね、ご飯がやっぱり足んないなと思って、いやー、今日のところはご飯おかわりできんのかな、できなそうな気がするけど、まあ一応聞くだけ聞いてみるかと思ってさ、ご飯っておかわりできるんですかねって聞いたら、有料で150円ですって言われて、150円出すほどでもないかな。と思ってね、じゃあいいですと思っておかわりしなかったんだ、今日はね。だからあんまりお腹がね、いっぱいじゃなかったんだよね。なのでちょっと、お腹が空いておりますよっていう感じでございます。大吉さん、藤子さん、皆様、こんばんは。ボンソワ。本日もしぶとくやっておりますよ。で、たまさん、大吉さん、こんばんは。焼き芋だけではお腹空きますよね。そうなんですよ。そうなんですけどね。映画見たんだね、今日はね。今日は映画見てさ、なんか今から動画の編集する気にはならないから、いいや、動画の編集は明日にしとこうと思って、今日は映画見るかと思って、で、いろいろ今までね、いろんな人がさ、おすすめしてた映画をさ、メモってたんだけど、ネットフリックスで見れんのかなと思ってさ、全部検索かけたんだけど、全部なくて。
なんだよ、ネットフリックス使えねえな、みたいな。全然ないじゃないかと思ってさ、なんだよと思って。で、最後にね、検索したやつだけあったんだよね。で、それが、星の子っていう映画で、で、最近ね、それ最後だからさ、最近聞いたんだよね。で、それがまあ、おすすめとかっていうわけではないけど、ただ、なんかその映画を見て、なんかちょっと刺さったんだよね、みたいな、会話をしてる動画を見たんだよね。で、それで、なんかちょっと気になって、じゃあ、みたいな感じでメモってあったんだけど、それだけあったんでね、それを見たんで、星の子っていう映画ね。てんたまさん、今日も映画を、はい、もうネットフリックス入ったからさ、ネットフリックス、なんだ、えっと、利用条件が全然わかんないっていうのあれは月払いなのかそれとも入っちゃったら一緒なのかわかんないんだけど、月始めに払わないとね、なんだ、ね、月末でまた料金が発生するのか、それともその入った日にちから1ヶ月使えるのか、どうなんだろうっていうのが全然わからないで、勢いで入ってみたんだけど、どうなんだろう、これ、みたいな感じなんだよね。で、今日、まあ、星の子っていうね、映画をさっきまで見とったっていう感じなんだけど、まあ、それがどんな話かっていうと、なんか新興宗教の話なのかな。で、まあ、芦田愛菜が、主役というか、でね、赤ん坊で生まれてきて、で、未熟児で生まれてきたみたいなんだ。でね、成長してはきたんだけれども、病弱というか、なんかアトピーがひどくてね、かわいそうでかわいそうで、なんとかならねえかっていうので、両親がね、調べてたら、なんかね、水が悪いですねっていうふうに言われたんだよね。でね、この水を使えば良くなりますよっていうふうに言われて、まあ、それが宗教のところで出してるね、高い水だったみたいなんだよ。で、まあ、最初はね、高いなと思いつつも、まあね、治るなら、みたいな感じで使い始めたら、なんかね、徐々に良くなってきたみたいでね、それで、これはいいぞっていう風になって、でね、両親はその宗教に、お金を突っ込むっていうのかな、ハマってね、なんだ、疑うこともせずね、すっかりハマってっていう感じなんで、で、まあ、それの両親を持つ子供2人ね、お姉ちゃんと、芦田愛菜とみたいな、こんな感じで。で、お姉ちゃんの方は、ほら、自分がお水を使って、なんかね、助けられたり良かったりとかっていう思いをしたわけではないから、その宗教に対しては、反抗的っていうのかな。そんな感じで、で、家出しちゃうみたいなんだよね。で、芦田愛菜の方は、まあ、そうやって両親に愛情を持って、育てられたし、で、自分も両親を見てるとね、なんか風邪ひかないからさ、だからまあ、聞いてはいるんでしょうねっていう感じなんだよね。なので、じゃあ、まあ、いいかみたいな、ね、感じでいるんだよね。で、その宗教の中でも、まあ、子供たちでね、まあ、仲良かったりとかするし、で、尊敬するね、その宗教の人もいるわけよ。で、それなんで、まあまあね、そんなに悪いもんではないっていうか、まあ、信じられはするんだけど、みたいな、とこなんだよね。でね、学校通ってて、で、その水をさ、飲まされてるっていうの、体が悪いっていうのがなんかあるから、水持たされてね、で、それで学校行って、もうそのお水を飲んでるわけよ。だからみんなも、その子がね、宗教に入ってるっていうのかな、っていうのは、まあ知ってるみたいな、感じなんだよね。まあだからなんだっていう
感じで、学校生活はしてるんだけれども、ただね、先生がね、イケメンの先生がいて、で、その芦田愛菜は、イケメン好きみたいなんだよね。なので、その先生のことが好きなんだけど、ただ、実はその先生、めちゃくちゃ性格悪くて、偏見持ちなんだよね。で、最終的にはね、その先生に恋してたんだけれども、先生にね、ひどい扱いをされて、ね、で、そこで自分もね、だんだん成長してきて、子供の時はね、両親見てて、まあいいかっていう感じだったけど、だんだん成長してきて、自分の立場的にその宗教に入ってることでね、なんかちょっと微妙な感じにもなってきたし、で、家もね、その宗教にお金を突っ込んでしまうんで、最初は割といいお家に住んでたんだけどね、もうオンボロの家に住んでんだよね。で、ね、服もなんかずっとジャージなんだよ。で、ジャージもどうやら匂うらしくて、だから洗濯もできてない状態みたいで。でね、その芦田愛菜には、なんかいろんな人からもらってきたご飯とかをね、あげてるんだけど、なんかどうも自分らはご飯も食べてなさそうな、なんかそんな感じでね、なんかよくわかんない状態なんだよね。なんかそんな、謎な謎な映画なんだよね。で、時々やっぱりさ、そういう宗教ってさ、集会とかあるじゃんか。で、集会があるんで、そう、だから途中は親戚のおじさんにね、抜けないか、その宗教から抜けないかみたいな感じで、説得というか、ね、勧められるんだけど、いや、言ってる意味はわかるんだけど、今のままでいいですって。まあ、特にね、親に不自由してるわけではないっていうのかな。まあ、宗教がちょっとね、ちょっとどうなのかなっていうところはあるけど、まあ、それだけでね、特になんか、嫌な思いしてるわけでもなんでもないからねっていうので、いや、今のままでいいですっていうので、で、最終的にその宗教の会合っていうのかな、会に参加するんだけど、で、私もね、母親がいろんな宗教にさ、ハマってて、で、エホバの証人にハマってて、最終的には。で、それの集会にさ、まあ、連れてかれたわけよね。で、ああ、そうね、こんな感じよね、みたいな感じで、まあ、見てたんだけど。でね、その集会では、その宗教の建物があって、そこで合宿みたいな感じでね、なんか何日間かやってるみたいだったんだよね。で、席替えっていうかなんかくじ引いて、で、その席に座って、だから知らない人同士で、まあ、交流してみたいな、そういうやり方をね、どうやらしてるっぽい感じだったんだよね。で、両親と一緒に行ってるはずなのに、両親にね、なんかずっと会わなかったんだよね。で、おかしいな、おかしいなっていう感じだったんだけど、まあ、ただ見えなかっただけみたいでね、結局はいたんだよね。だから、ああ、なんだっていう感じなんだけど。でね、一緒に星を見ないかっていうので、3人でね、星を見るんだけど、その流れ星をね、3人で一緒に見ようっていうふうに言うんだけど、両親は一緒に見るんだよ。で、芦田愛菜は一人で見るんだよ。結局3人で一緒に見るっていうことはなかったっていう、描写で終わるんだよね。で、ああ、なるほど、みたいな。で、その宗教の人で尊敬してる人、まあ、教祖的な感じでね、描かれてはいたけれども、その人がね、なんかオーラが見えるとか、催眠術がかけられるだとか、なんかね、その催眠術をかけて高額商品を無理やり買わすだとか、なんか巷ではいろいろとね、噂だかニュースだとか流れてるみたいなんだけど、まあ、真相は誰もね、知らんみたいな感じらしいんだよね。で、その人に、あなた迷ってるのねっていうふうに声かけられて、
でも自分の意思とは関係ないからねっていうふうに言われるわけ。で、まあ、それがキーワードっていうのかな。なんだ、魂が、してることであって、自分のね、意思とは関係ないのよっていうふうに言ってて、なんかまあね、そういう感じよね。そうね、そういう感じよねっていうね。感じのなんかね、ほわっとした感じのね、もわっとした感じっていうのかな。まあ宗教ってそういうもんかなみたいなね、感じがよく描かれた感じの、映画でございました。で、それについての考察なんかわかる考察してくれてる人いるかなと思ったんだけど、ちょっと今日は、なんか見つけることできなくて、で、創価学会の3世が、語る、新興宗教あるあるっつってね、その映画に関しての考察をどうやら語るっぽい人がいて、で、それの動画がね、長かったんだよね。で、長いな、どうしようかなと思ったんだけどさ、まあ、それが一番ね、わかるかしらと思って見ようかと思ったんだけど、なんか全然ね、映画のね、考察に入っていかないわけ。自分が、なんで創価学会かっていう、言い訳を延々としてて、あ、もうダメ。これダメと思ってね、見れなかったんで、今日は映画のね、考察の動画はちょっと探せなかったんだけども、まあ、そんな映画でしたっていうね、お話でございました。てんたまさん、プラシーボ効果ですね。あ、そうそうそう。で、その水ね、特別な宇宙のパワーをね、込めた水だから、効くんですよ。高いんですよっていうので、で、それで治ったんでね、治ったっていうので、両親は信じて、でね、そのお兄さん、そのおじさんにね、その宗教から抜けないかって芦田愛菜にさ、打診したおじさんがね、その水をさ、入れ替えたっていう事件があって。でね、だから、いろんな人、なんか何々さんは腰が悪くて、それもこのお水で治るから、持っていきなさいよ、みたいにさ、言うんだけど、母さんが。で、公園の水だぞ、つってさ、公園の水だぞ、俺が全部入れ替えたからなっていうね、事件があったんだよね。で、どうやら、なんかね、そう、プラシーボ効果らしいんだよ。両親も、芦田愛菜は風邪をひいたことがないっていうふうに思ってて、だからまあ、この水は、効果があるんだろうねっていうふうに思うんだけど、自分も、熱を出すんだよね。で、保健室に行って、で、熱測ると結構高熱が出てて、でも私風邪ひかないんですよって言って、この水飲んでるから、風邪ひかないんですよ。でも風邪ですかねっていうふうに先生に聞いて、で、風邪でしょうねって言って。で、両親もね、風邪ひかないんですよ。っていうふうに言ってて、みたいな感じなのよね。で、最終的にその星見てるときに、お父さんがね、くしゃみするんだよね。だから、つまりは、風邪をひいてるけど、本人たちが、風邪をひいていると認めてないから風邪をひいてないっていう、なんかことらしいんだよ。だから、プラシーボ効果っていうことなんだろうな。吉井さん、宗教は心が弱い、神様に頼りたいと思う人がのめり込むようですね。そうだろうね。そうだと思います。てーたまさん、自分も親戚がエホバで連れて行かれました。そう、エホバはね、しつこいんだよ。しつこいの。本当に、もう来ないでくださいって言ってんのに来るからね。そうなんですよ。連れてかれるんですよ。ヨシーさん。私は無神論者なので、その気持ちが理解できません。てんたまさん、ヨシーさん、かっこいい。ヨッシーさん、かっこよいですか？ただ、あるのは、現実。頼れるのは自分だけと思って生きています。
またべえさん、西馬込から参加します。ありがとうございます。タロットカードタイムだった。本日もタロットカードタイムでございますので、78枚の中から1枚引きまして、今の私たちに必要なメッセージいただこうと思います。で、このシャッフルは皆様のストップの掛け声で止まりますので、ご協力よろしくお願いいたします。ね、そう、頼れるのは自分だけっていうか、その幸せにできるのは自分だけなんだよね。幸せと感じることができるのは自分だけなんだよねっていうのでさ、いろんな人からね、親切にされたりとか、両親から愛情を注がれたとしても、それをね、自分が幸せだなって感じるとか、とにかく自分の考え方次第ってことなんだよね、要はね。なので、自分を幸せにできるのは自分だけなんだよねって話をなんかさっきしてる YouTube をちょっと聞いて、そうだなぁなんていうふうに思った感じでございました。てんたまさん、またべえさん、こんばんは。またべえさん、宗教はあんまり信じてませんが、神社参拝しますし、守護霊様は信じてます。後で見えないけど、お地蔵かな。お地蔵さんもお願い事してます。そうなんだね。宗教、そう、日本が無宗教っていうのかな。宗教になびかなかったところもまた日本のすごいところなんだよね。そうなんだと思って。なんかね、日本は宗教ね、入ってないから、それは世界的に見ると恥ずかしいことだなんてふうに言われてさ、そうは言われてもなーなんてふうに思ってて、それについてさ、語ってる人の動画をさ、聞くとさ、そうかもしれないみたいな気持ちにもなるんだけど、気持ちになったところで、って思ってたんだけど、日本がその宗教にはまらない理由っていうところの方のがしっくりきたのよ、その説明的にね、聞いたときに、なるほど、そりゃ日本じゃ宗教はやねえわ、みたいな。それのおかげで平和だったわけよ、日本ってさ。宗教にはまんなかったおかげで、日本は平和をずっと保ててたわけよね。で、なんでかっつったら、その戦争を起こすのは、なんだっけ、神父が、ほら、ザビエル来たじゃん。ザビエル来たじゃんか。それで世界中にあれをね、一神教の、宗教を、植え付けさせるっていうのかな。それで戦争を起こさせて、で、国を侵略するっていうことをやってたんだけど、日本来たらね、全然ダメで、この攻撃が効かなくてな、ザビエルシューンみたいなね、なんかそういう状態だったらしいんだよね。すげえな。日本すげえなと思って、なんだ、日本は無宗教でよかったじゃん、みたいなね。今では全然無宗教な日本に私は誇りを持っているよっていう状態だよ。天玉さん、西馬込って藤子さんのご近所さんですよね。そうだね。天玉さん、宗教の線引きは難しいですよね。またべんさん、天玉さん、こんばんは。大工さん、はい、LINE でリアストップまたべんさん、こんばんは。またべんさん、宗教を信じてないのは、神をも恐れねぬ行為らしいですね。そう、全部が神様だから、日本人は。すべてが神様だから、うんこも神様だからな。だから、一神教を信じろって言われてもね、はっていう話なのよ。
そんな感じ。またべさん、大吉さん、こんばんは。ってなわけで、大吉さんから LINE でリアストップいただきましたので、ここから6枚置きまして、7枚目のカード。今の私たちに必要なメッセージいただこうと思います。では、いきますよ。せーの。1、2、3、4、5、6。で、7枚目のカード、本日はこちらでございます。せーの。じゃじゃん。豊かなカードでございますね。やりました。金キラ金でございますね。金銀財宝、お金がいっぱい降ってくる。お金がどんどん降ってくる。やりました。ペンタクルの10でございますね。お金がいっぱいあるね。やったな。ペンタクルの10。あれ、もう、ね、ネットがね、繋がんないんだよね。ペンタクル、ペンタクル、10。逆位置だな、今日はな。逆位置だとどんなのかな、これな。どれにしようかな。これは見たことないかな。ペンタクルの10のカードについて、ペンタクル10の意味、物質的な価値やお金を表しており、数字の10は完成という意味があります。カードには十分な富や財産を得て、裕福な暮らしをする家族が描かれています。基本的なキーワード、発展、継承、伝統、結婚、家族、財産、成功など、はい、逆位置、身内をひいきする、お盆にを感じる環境、無駄な日々を過ごす、はい、自分だけ成功すれば良いという考え、すべてに限界を感じている、はい、家庭内の不調は孤独を感じている、はい、何かを継承して争いが生まれる、金銭的に困窮している、あれダメだな。はい。逆位置になるとビジネスが停滞したり、生活力がない、金銭面での困難を意味しています。自分の持っている環境を活かせなかったり、周囲の協力を得られずに力を失っていくなどの意味があります。また、家族と不仲になるなどの対人面でのネガティブな意味になることもあるでしょう。ダメだな、これな。正位置、逆位置、恋愛。正位置、逆位置、恋愛。正位置、逆位置。片思い。ーっと、ペンタクルの10のカードは完成を表しますが、これまで目標にしていたゴールへの到達を意味しています。逆を言えば、自分が設定したゴール以上の進展はありえないということも表しています。そうだよな。今後さらに進展していくために、自分には何が必要かを自発的に考える必要があるとカードは告げています。向上心や努力が必要なのか、無駄なものを省く分析力が必要なのか、今できることをしっかりと見極めるようにしていきましょう。この記事を参考に、好きな人と深くつながるためのヒントにしてみてください。はい、恋愛占いでございました。てなわけで本日のタロットカードの意味調べるの回はペンタクルだけど逆位置だったね。なので、完成を表すカードらしいので、次の展開どうするのか考えるタイミングなんじゃねみたいなことなのかね。はい。楽しんでいただけてたら、おーっと、幸いでございます。またべーさん。
島込で美味しいお酒飲める店知ってますか？知りません。私はお酒が飲めません。飲めませんけど、まあ、最近できたお店が、あるね。その閉まってしまったスーパーの向かいね、下に、まあ、前からあったっちゃあったんだけど、前はね、ライブバーだったんだよね。ジャズバーなのかな、ライブバーだったのかな。ずっと入ったことなかったんだけど、まあ、そこの常連さんらしくって、なんか行きましょうよっていう風に誘われたことがあって、まあ、それのおかげでね、一回行ったことがあるんだけど、まあ、そこが狭くてな、狭くてどうしようもない店だったんで、いや、こんなところでよく何年もずっとね、店営んでるなっていうのが、まあ、すげえなと思ったんだけど、ただもうそこももうね、高齢の人がやってたんで、いい加減もうちょっとね、世代交代っていうか、なんか経営者変わったらしくてね、違うお店になったみたいなんだけど、まあそこがいいんじゃないの？知らないからな。他の店知らんからみたいな。あとはまあ飲み屋はいっぱいあるよな。飲食店がね、ないんだけど、飲み屋だけはいっぱいあるんだよな、この辺な。だからその辺片っ端から行けば、楽しめるじゃないですかねっていう感じな。鳥貴族もあるしなっていう感じ。ねえ、渡部さん、へえ、連れてってください。連れてかねえよ。俺酒飲めねえっつってんのに人の話聞いてんのかってなわけで本日も竹縄ではございますが、いいお時間になってまいりましたので、そろそろお開きにさせていただきまして、調子が良ければ11時ぐらいまで毎日のようにやっておりますので、お時間合うときはお付き合いいただけると嬉しいです。で、私の人生の目的は、私と笑顔で私とみんなを幸せにすることですので、チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録とグッドボタンを押してスパチャを投げといていただけると私が笑顔になりますのでよろしくお願いいたします。あと、ご無理でなければお友達へのシェアもよろしくお願いいたします。猫の姿が物足りなかったよって方は、このチャンネルには猫の動画がいっぱいありますので、そちらを全部見といていただけたらいいんじゃないのかなと思いますよ。てなわけで本日もお付き合いありがとうございました。次回も見てくれるかな？はーい。いいとも。じゃんけんぽい。はい。ではでは、いい夢見てね。おやすみなさい。バイなら。